フのジョセフが私のザワールドの正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いている受験生のような必死こいた気分で教えてくれたというのに。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう、では十分近づくがよい。最強のスタンドだ。時間を止めずともスピードとパワーとてお前のスタープラチナより上なのだ。俺のスタープラチナと同じタイプのスタンドだな。遠距離へはいけないがパワーと精密な動きができる。貴様よりどのぐらいザワールドのスタンドパワーが強いかちょいと試してみたかった。ま、試すほどでもなかったようだが。試すっていうのは傷にもならねえ撫でるだけのことを言うのか。2万円の下ズボンは破れたね。どうしてジョースター家というのはこう負けず嫌いなのだ。くだらん挑発に乗ってやってもうちょっとだけ試してやるか。